じゃあこんにちは。やりましたねえやりましたやりましたほら、はい、ねえ、つい先ほど終わりました。はい、ね、アメリカ相手に3連勝やりました。やりました。なんかちょっとハラハラしましたけど、まあ、だいぶハラハラしたよね。で9回までリードされたわけだから、だからまあちょっとヒヤヒヤはしたけども、はい、ね、日本で開催されてるということで、はい、負けるわけにはいかないという。そうですね、ね、はい、でもまあこういった接戦で勝つっていうのもまた、うん、の後々は良、まあ、かったりしますね。まあチームはね盛り上がってくるわね、うん、はい、うん、それでまあ振り返ってみたいと思うんだけども、はい、マー君と、はい、まあ、相手のピッチャーバズ、バズですかね、ね、はい、まあ両エースと言ってもいいと思うんだけど、うん、日本とアメリカのね、うん、まあ序盤からなんかこうゲームが動いてちょっとびっくりはしたんだけどもね、はい、まあ3回に、日本が先制する場面とか、はい、まあ4回に逆転されまた同点に追いつき、うん、まあ3ランを打たれ、うん、まあ2点を返すと、で9回に1点を取りタイブレイクで、まあ勝利をするという、はい、まあそういう試合展開だったんだけども、はい、ちょっとやっぱポイントになったところをちょっと話をしていきたいと思うんだけどもね、はい、でまあアメリカ戦でまずバントの重要性で、これは初回ノーアウトランナー一塁二塁、2回がノーアウトランナー一塁二塁、はい、で両方とも得点にならない、うん、ダブルプレーでチャンスを潰してる、うん、これ初回2回なんで、初回吉田正尚に回ってきたんだけど、ここはねちょっとやっぱ微妙なんだよね、うん、吉田のバッティングの力を考えると、うん、だけどもう一つ2回の場面は菊池が送ったんだけど、送ろうとしたんだけどちょっと失敗し、うん、でバスターに切り替え、はい、で内野ゴロゲッツーを食らうという、うん、まああそこら辺はスリーバントをしてでも、うん、やっぱりこう点を取ってほしいなっていうふうにすごく感じた、うん、だから菊池ぐらいの技術があったらバスターやらなくても、はい、うん、守備体系をね引かれてもおそらく菊池の技術だったら俺できると思うんだよね、うん、うん、だからそこら辺はもう早い回からバントを用いてやっぱ先制するということがすごく大事だったと思うよね、うん、うん、だからバントの重要性、はい、で次鈴木千賀の復活、はい、ついによかったね、はい、鈴木誠也選手が、うん、誠也が、まあ、先頭打者だったんだけど、うん、ホームランを打ち、はい、ね、大きかったですよね。いや大きかった、やっぱこう1本出るのと出ないのじゃさ全く違うしね、うん、でその回にもう1点取ってんだよ、はい、だからやっぱり4番が打って鈴木がホームランを打ってやっぱ気運が盛り上がったということだよね、うん、チームの ね、 そうですね、だからそのぐらい4番の重要性っていうのはあるし、うん、だから1本出たっていうのはすごく大きいしね、うん、で9回に同点に追いつく場面でもなんかもう必死でフォアボールを取って、うん、次へつないだというね、はい、で浅村がつないだんだけど、はい、だからこの鈴木がやっぱこう打席でのその動きが出てきたっていうのがすごく大きい、うん、で千賀っていうのは未知数だったんだよね。そうですね、怪我からのやっぱ投げてみなきゃわからないというピッチャーだったんだけども、はい、うん、今日は6回から出てきて、はい、三者三振、うん、あこれでもういけると思った、うん、やっぱフォークはやっぱり千賀のフォークはやっぱ一級品で使えるよね、うん、だからそういう意味では鈴木千賀の復活で、はい、やっぱ日本のチームの層が厚くなったということが、うん、やっぱちょっと考えられるよね、はい、はい、で3つ目、はい、タイブレイクの時の先頭打者の三振、これは栗林が5番のフレッシャー、はい、うん、に対して三振を取ったのね、はい、で先頭打者に例えばボテボテの内野ゴロだとか外野フライ大きいのでセカンドランナーがタッチアップするとか、うん、三振だと動けないんだよ ね、 そうですね、だからこれがやっぱ大きかった、はい、今日は、うん、タイブレーク時の先頭打者の三振で次からバットに当てられたとしてもさ、うんうんうん、ゲッツーなのかとか、はい、ゲッツー取れなくてもツーアウトでランナー1、3塁とか、うんうん、それだったらなんとかなる、はい、でも先頭打者にランナーを動かされるとやっぱ大きかったと思うんだよね、タイブレイクは。そうそうそう、はい、だからやっぱりこう栗林っていうのはよく三振取ったと思うよね、うん、はい、今日はね、はい、4つ目、はい、栗原、はい、さすがだ、はい、これね初見で何でもポッと出された時にものすごい緊張感があったと思うんだよね。でも準備はしてたと思うんだよ、タイブレイクの時に、はい、だけど心の準備とかさそういうしながらも初めて出るわけだから、
オリンピック、そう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 、はい、初めてでしたね。はい、それも送りバントだから究極な大事なところで、しかもただの送りバントの場面でもなくタイブレイク、タイブレイクだね、はい、もう次がないよ、はい、もう失敗したら。そうですよね。あ、だから本当によく決めたと思うよ、はい、バントの後に甲斐がサヨナラを打つ、うん、ね、で9回に同点に追いつく場面も、はい、1・3塁から柳田がね内野ゴロで得点をする、はい、今3人名前挙げたよね、はい、誰の名前、栗原選手、甲斐、はい、選手、柳田選手、そう、はい、共通点は、はい、皆さんソフトバンクだ、ソフトバンクだよね、はい、やっぱりね伊達に強いチームから来てないわ、やっぱり日本シリーズでも何連覇するとか、うん、やっぱね勝負どころはよく気も座ってるね。うん、で下位でも初球が大事、初球が大事と思ったら初球から思い切って振ってくるしさ、はい、もう柳田なんか追い込まれてたけど、うん、なんとかするだろうと思ったら、うん、あの凡打で1点を取るという、だから素晴らしいね、うん、やっぱ強いチームの選手ってやっぱそういうこうなんていうの、肝が座ってるというかさ、うん、そういうところがすごく感じられたシーンだったし、栗原は立派だったね、うん、はい、で有効な凡打で得点、はい、今日はだから柳田も今話をしたけども、はい、菊池もランナーワンアウトランナーサードかな、うん、後ろに下がっててバーンとショートゴロ打って追い込まれて、うん、なんとか当てて、はい、それが内野安打にはなったけど、はい、まあ凡打みたいな形でも得点をする、うん、今日日本で2点ぐらいあったんだわこれが、うんうんうん、でやっぱり27アウト取られる中の、はい、こういう有効な凡打で得点を重ねる、はい、というのが日本はできてたね、うんうん、だからこの有効な凡打で得点、これからも大事になってくるよね、うんうんうん、で青柳の役割、はい、青柳はね、うん、今日ポイントに挙げたはずなんだけど、そうでしたね、うん、はい、だけどそのまあ活躍できなかった、うん、で最初のドミニカ戦も山本の次に出てきて、うん、0-0 の場面、うん、山本がいいピッチングをして、その後を受けて青柳だった、うん、今日も、ね、マー君が3点取られて、ね、同点に追いついてもらって、うんうん、はい、でその次の回から青柳が行ったんだけど、うんうん、やっぱ青柳って先発ピッチャーなんだよね、うん、中継ぎの経験があまりにも少なくて、うん、だからああいうところで出されると自分のリズムをこう取るのがすごく難しいと思うんだよ、もうやっぱ自分の本来の形とかリズムが出る前にやられちゃった。で打たれてからはすごくこう自分のピッチングができたんだけど、うんうんうん、すごくいいピッチングがね、はい、まあ、それと気の毒だったのがこうヨンピョン、はい、韓国の、うん、はい、であれにやっぱアメリカチームが慣れてたっていうことだよね、うんうん、その軌道、ボールの軌道に、はいはい、ちょっと変則なピッチャーに、そうそうそう、うん、でまあ今日のスタメンは梅野がね、はい、他全部一緒だったんだけどキャッチャーを梅野にした、うん、日本のベンチもやっぱ青柳がポイントだというふうに思ってたと思うんだけども、でも勝つことによって青柳が救われたなという試合だったし、そうですね、まあ、青柳の普通の状態であれば抑えられたのに、まあ、ちょっと気の毒だったなというね、ちょっとそういった試合が続いてしまっていますね。だからまあ今日は総力戦って言ってたんだけどもさ、はい、本当にまさしく総力戦になって、そうですね、でもアメリカももし決勝で当たるんだったらこのままじゃ済まされないと思うんだよね、うんうん、それと9回にマフガフ マフガフが出てきたけども、はい、やっぱラッキーだったのはやっぱ知ってるっていうことだよね。これすごく思ったのが、うん、アメリカからすれば、うん、もう日本を知っているピッチャーを持っていくからこれでっていう感じだったのが、うん、裏目に出たというような感じでしょうか。まあピッチャーも言えば日本の怖さ、はい、怖いバッターたちは知ってるよね、はい、マクガフも、はい、だからやっぱ投げづらかったと思う、うん、うん、ただねアメリカのね監督ソーシア、まあ監督の経験があるんだけどさ、何でもないところだよ、ノーアウト、ツーアウトランナーなし、はい、左ピッチャー持ってきたんだよ、はい、ね、吉田に、これはやっぱり一発で同点になるっていう場面だったんだけど、やっぱね細かいで監督経験
があるから、うん、そういうところ繊細だわ。本当に総力戦っていうところもあったと思うんですけど、最後のタイブレイクの一番最後の場面の守備体系の取った内野5人シフト、そうそうそう、内野5人で合ってますかね、内野5人シフトのあれをする時の、うん、まあ、直前も結構細かく指示してたね、そうですね、マウンド行ってね、はい、見ていて、なんかこういろいろ緻密なというか、うん、本当に細かなところまで、うん、だから、まあ、次は韓国戦だけども、うん、まあ、韓国のデータもねちょっと集めながらまたあの動画をアップしたいと思うけども、はい、これから2つがしんどいよ、もっと、はい、そのぐらいのつもりでやってほしいと思います。まあ、今回のアメリカ戦でまた侍ジャパンの力っていうか、もうみんなのこう輪っていうのは上がっていってるよね、うん、上がっていってるし、ここが復活してくれたっていうのがまあ一番の安心材料まあ安心はまだできないけどね、はい、安心はできないけど、うん、ほっとしました、ほっとした。だから一つ結果が出たということは、はい、やっぱ少し気が楽になったと思うんだよね、はい、もう鈴木選手本人ももちろんですし、うん、やっぱりそのみんな打線も4番がっていうふうなことは多分みんな心の中にあったでしょうし、そうだね、だから良かったよね、良かったです。で、まあノーアウトランナーセカンドから、うん、ね、今日はあのギータが右打ちしてくれた、はい、んでランナーサードに行って、はい、菊池での内野ゴロで帰ってきたという、はい、やっぱ右打ちもバントもすごく重要になるということだね、はい、豊さんがこうアメリカ戦に向けていろいろと言っていたデッドボールもそうですよね、そうそう、デッドボールも避けないんだよ、うん、本当にそうですね、そうそうそう、で韓国も避けないかもわかんないよね、またそういったこともポイントになってきますかね、うん、そうそうそう、またちょっとね、はい、いろいろ集めて、はい、また動画にしたいと思います、はい、で、まあ勝ってよかった、よかった、3連勝、準決勝、はい、ね、あと2つ、はい、ね、全力で頑張ってほしいと思います、はい。